い、というわけで大地というものです、今回はですねモンストというものを、ね、やってみたいと思いますけど、今回はですね重心祭でしたっけ、重心祭、超重心、超重心祭のガチャを、こちらこちらこちらのガチャをなんと5回引いてみたいと思います。5回。さあちなみにこのデータは私のではございません、相方の拓也さんのデータを使ってやってみたいと思います。いやせよせよせよと、あ、盛り上がってますけども、いやぜひとも欲しい。さあどうだ。さあ回数は5回ですかね。頑張って、いや画面の表示はノアにしたから、おノアが当たり願いましょう。それでは大会ラウンド1、まだ出ない。見てください。いや、めっちゃ来てる、めっちゃ来てる。おー、どうよどうよ、おえそう、おっとそう、おっとマジでおっとめっちゃリアルやつじゃなかったっけ。え星5だし、星5、わマジで出たぞ、当たった。え、一発目で当たった、マジで。ちょっと待って、まだ4回あるんだよ、4回。一発目でこれかい、ちょっと期待がちょっと高いよと。来てください、ラウンド2。弱わーお、なるほど、直しようですね。なるほど、うわラウンド3、どうだ、ください。おこれは、うん、これはどうすか、おーおー星5だ、新キャラじゃん、うわー、おお当たった。前回の新キャラかな、前回、でも星5ですね。でも神化がめっちゃ強かったな。わぁマジで、はい、どんどん当たる、この調子で勝ったらなんか。ラウンド4、よし出よ、直す、さあどう来る、ごめん、これ俺素人でも分かる、ちょっと、うん、やっぱり素人でも分かってしまった今のは。
ラウンドファイナルプラスアルファ。泣きの一回来い。引き方がちょっと焦ったぞ俺は。あー4だった。というわけで今回は